後ろ攻めから2番の柴崎敦史がまずは上昇です。その動きを確認しています。前浮き4番の川村浩二、2コーナーからバックへと向かっていくところ、後ろ攻め6番手から2番の柴崎敦史がまずはジャン前に切りました。吉田拓也はここに続いて一気にかまそうかという流れ、切った2番の柴崎敦史、ジャンの4コーナーから直線です。7番の吉田拓也、ジャンの4コーナーから直線ホームで一気にかまし切るか。7番の吉田拓也かまし切りました。最終周回、そして番手1番の武田豊樹ながらどうでしょう。2番の柴崎敦史、その番手に絡んでいくのか。2コーナー回ってバック、柴崎飛びついてきましたが、1番の武田豊樹ここはマークしのぎました。あとは6番の柿水がなんと3番手に泳げてくる。その後ろはどうか。後方からのまくりはまだやってきません。先頭は7番の吉田拓也、番手1番の武田豊樹、そして外に踏み込んで5番の山口富夫、4コーナーから直線です。その前から山口、番手武田豊樹、内目7番吉田拓也も踏ん張って、ゴールの勢いそのまま出てきた。景色違ったんじゃないですか。そうですね、めっちゃ良かったですね。ちょっと勝ち上がりはくすぶる感もあったけど、そうですね、前回は引き締めたんですけど、まあ、今回も乗れたんで、まあ、調子はずっといいな、はい。寒さはどうでした。雪が舞ってる中でね、近畿の目標がね、ちょっとそうですね、ないんでね、はい、まあ、ひろゆきさんの話になって、はい、自分の前とか違うんですか。はい、まあ、まあ、十分にしたいですね。そうですね、佐々木さんが多分思いっきり抜かれてたら多分希望着まで行ってたんで、佐々木さんが気遣ってくれますね。はい、そうです。まあ、でもご自身もこう今も逃げていいですか。あ、そうですね、感触的にはちょっと多くてあれだったんですけど、まあ、そこは叩けてるんで、まあ、いいのかな、まあ、あの行くべきところは決めてるんですけど、出してるちょっと僕も自分が上がっちゃったんですけど、バックでは止めれるなと思ってます。吉田は追い込むのをかなり遅らせてたんですけど、少し回ったり、いやいや、でも行かれてるので、なんか優勝です。柴崎後ろ攻めだったんで、もっと見つけたのかなと思います。